あれ先輩、あの人森田先輩じゃないですか。なんかコソコソしてますけど。何、亀子のやつまた俺たちをつけてきたのか。懲りねえやつだな。追い返してやる。ちょっと小太郎先輩、待って待ってくださいよ。森田先輩って噂やネットに詳しいみたいだから、スイートピーのことも知ってるんじゃないですか。部長聞いてみましょうよ。おーい森田先輩。あれ見つかっちゃった。私の尾行に気づくなんてやるじゃん。森田先輩、スイートピーって知ってます？スイートピー、うん知ってる知ってる。有名なドールピーでしょ。小柄で華奢で可愛くて、作ってる歌も本人のイメージにぴったりだし、そりゃ人気出るわって感じだよね。え、スイートピーはその太ってないんですね。太ってるなんて全然、なんていうかな、可憐な感じだよ。可憐か、確か本名もお嬢様みたいな感じでしたよね。二条院静香でしたっけ。あ、それは私も知らない情報。本名は二条院静香って言うんだ。へえ。二条院静香、あれどっかで聞いたことがある気が。あ、思い出した、背脂こってり超大盛りギトギトラーメンでおなじみのラーメン三郎で伏せ丼する常連さんだよね。なんかイメージと全然違いますね。私たちスイートピーを探してるんですけど、夢かわいいくせにラーメン屋で伏せ丼するんですか。違う違う、たまたま同姓同名なだけでしょう。二条院静香ってすっごい油ぎっしなデブのおっさんだよ。三郎の取材に行った時に写真撮ったもん。え、って、あれ嘘、おかしいな。確かに写真撮ったはずなのにデータが消えてる。なんで？ちょっと言う？その電話私に貸しちゃって。あ、この前の妖精、やっぱり写真撮るの忘れてた。写真なら後で好きなだけ撮らせてあげちゃうから。消えたデータ戻してあげるってば。どういうこと？アリア、メビウスには現実世界と隔絶するためのファイアウォールがあるんだよ。メビウスでの新たな記憶や人生と矛盾する現実の情報に触れちゃったら、ここが偽物だって気づかれちゃうでしょ。私ならそのセキュリティを一部解除することができるってわけで、いくよ。ティア、これで現実のデータにもアクセスできるよ。二条院静香、二条院静香と、あ、本当だ、あった。アリアっていうの？あんたすごいじゃん。ほらこれが二条院静香の写メだよ。うわ、すっごいテカってる。もし本当にこの方とスイートピーが同一人物だとしたら、現実と性別が違うってことですよね。なるほどな。外見に関しちゃただ昔に戻るだけだと思ってたが。僕もそうだと思い込んでました。考えてみれば確かにそういう理想もメビウスなら叶うわけですもんね。え、私はてっきり、あの、みんな現実でもその姿なんですか？え、違うんですか？私はこのままですけど。私は違わないけど。あ、当たり前だろ。ん？
さっきから何の話してんの？結局このおっさんとスイートピーが同姓同名だから何なの？ああ、説明が面倒ですね。これはそれよりナルコ先輩、ウィキッドって知ってます？え？名前だけは知ってるよ。学士の中でも謎に包まれた正体不明の存在、ミステリアスだよね。実は今からウィキッドが駅前でゲリラライブするらしいんですよ。僕彼と知り合いなもので、極秘情報なんですけどね。ちょっと見てこなきゃ。でも帰宅部のことも気になるし、一体ここが何なのかも結局聞いてないし。あ、っていうか君、鍵ピー疑惑の響圭介くんじゃん。まあ君のことも気になる。あ、僕たちしばらくここで買い物してるんで、行ってきていいですよ。あ、本当？あ、じゃあ行ってくるね。絶対待っててよね。おいおい、ゲリラライブって本当か？はい？嘘に決まってるじゃないですか。さあ、部外者を安全な場所に避難させたところで、三月ウサギに向かいましょうか。お前悪いやつだな。琴乃さん、気をつけて。あら、ありがとう。優しいのね。僕が相手をしますよ。しますよ。邪魔です。いい夢見れた？さて始めるか。全力で行く。
行くぜ。僕が相手をしますよ。決める。次もこう行きたいもんだ。小田野さん、気をつけて。あら、ありがとう。優しいのね。行きますよ。行くわよ。ここで間違いないみたいですね。奥の方が例のフラワープリンセスたちで、豚舎ってかコンビナートみたいになってます。ミフエ、予定通り茶会に潜入してくれ。それとなくミュウの居場所を聞き出すんだ。まずは穏便にな。話し合いで片がつくならそれに越したことはないからな。いざとなったら、ナルコ先輩から仕入れた情報で脅すのもいいかもしれませんね。きっと他人には知られたくないでしょうし。ひどいこと考えますね。もし何か危険が迫ったら大声で知らせろよ。小太郎様が助けに行くからよ。さすがに緊張するな。部長、ついてきてくれたりしません？ダメかな。よし、ちょっと待ってて。ようやく来たのね。どうしたの？入ってきたら。あ、ローズさん、ちょっと相談なんだけど。なんですって。二人は禁断の花園に足を踏み入れていたのね。なんてことなの。え、禁断の何ですか。え、ちか、どうしたんですか部長、急に。いいじゃない。それはそれであるよ。障害が多ければ多いほど燃え上がるものよね。ちょっと待ってて、スイートピー様に聞いてみるわ。スイートピー様もこの衝撃的な展開に大層感銘を受けてらっしゃったわ。へえ、ありがとうございます。ちょっと後で説明してくださいよ部長。うん、うまくいったわね。頼んだわよ。